步行者的天国，玩是唯一的通行证。ここで我々が楽しいことをやっていて、で道行く人たちが一緒にじゃあ楽しもうよって言って、で一緒に遊んでるんですあくまで。时光倒流，回到童年。私も子どもの頃にこういうアスファルトだったり土だったりしたところに棒で絵を描いたり、あとろうせきというあのチョークのようなもので絵を描いて遊んで、あのゲームをしたりお絵描きやそういうのを楽しんだ記憶があって、そういったものもあるし、こう道でも遊べるんだという、あの道ってこう歩くだけではなくって遊ぶこともできるんだという意味も含めて、あのチョークで遊んでいただいています。让路给孩子玩，因为街道本来就是大家的。まあ、もともとあるって知ってて行くところじゃなくって、こうふわっと歩いてたらいきなりなんか楽しそうなところがあるってことで、子供がすごい楽しそうに駆け寄っていったので、まあ、そういうなんか楽しみ、あれいつものところでなんか違うことやってるっていう楽しさがあるかなって思いました。